お前は、一体誰なんだ？ほう、誰とな？普段の礼なら、俺に抱きつくはずだが、今目の前にいるお前は、絶対何かが違う。よくわかったな、さすが。これはな、この女の体で、幻想郷すべてを手にしようと思っていたが、まさか最初に気づくのがこの女の兄とはな。いやー、これは参ったな。だがな、この戦闘してる間にも、俺の計画は着々と進んでるんだがな。知ったはずだ。この幻想郷すべてを俺の手にするってな。俺はこうも来てらんないんでねー。早くお前を殺してさっさと計画を進めなきゃいけねえんだ。それは勝てねえぜ。勝負あったな。ぐ所詮こんなもんか。さっさと戻って計画を進めるか。ここ、どこ？ふう、気がついたか、小娘。誰なのよ。簡単に言えば、この事件の黒幕さ。何が目的なのよ。そう簡単には言えねえな。なぜ話さない？こっちもこっちで忙しいんでね、だから言えねえんだよ。じゃあ、質問を変える。今、私のいる場所はどこだ？それなら答えてやるよ。今お前がいる場所はな、俺の研究所だ。はぁ、研究所だと？そうだ。それと、これ以上は話してはいけないんでね、目覚めてみればわかるさ。ちょ、おい、待て。兄ちゃん、なんでなんだよ。蓮くん、お兄さんは生き返るかもじゃん。だから、信じて待とうよ。カイト、頼む、戻ってきてくれ。トキ君、トキ君も少し、落ち着いたら？うん、たくまー。よしよし、僕がそばにいるから大丈夫。はぁ、私らがもっと早く着いてればこんなことにはならなかったのに。そうだな。私らがもっと早くに着いていれば。あなたたち、一体どうされたんですの？え？レイナとユズキじゃない？やほう、何してるの？あれ？あなた、先ですの？いや、思いっきり先さんだよ。あら、そうなんですのね。これは失敬いたしましたわ。ところで、なんでそんなに悲しい雰囲気なの？それがな、カクカクシカジカ高速神戸神戸三宮大阪梅田なわけで。いや、そんなんで伝わるわけないでしょ。なるほど、それなら、私とレイナが異変解決しようか？いや、伝わったのかよ。え？そんなことできるの？ダメよ、そんなことしたらまた被害が出るだけよ。大丈夫ですわ。私は足止めをするだけで、メインは、ユズキが、とどめを刺すだけですもの。霊夢、ここは彼女らに任せよう。わかったわ、ヘマするんじゃないわよ。霊夢、いいのか？ええ、時やとこの子らを信じましょう。改めて、自己紹介いたしますわ。私は鈴川玲奈、もともとはメイドとして働いてたのですが、突然私がご主人様に捨てられて、今は時矢さんが身内ですわ。改めてよろしくですわ。そして私が津島ゆずきです。私はもともと鉄道会社で働いとったんですが、今は時矢さんの友達としてここにいます。まあ時矢さんのことをついてる人でもいいですけどね。いや、こっちとしては良くないことなんですが、とりあえずこんなことしてる間にも、姉ちゃんが計画を進めてますので、ゆずき、行きますよ。うん、わかった。まあ、ここは彼女らを信じて待ちましょう。やめて。それ以上、私のお兄ちゃんを、殺さないで。はぁ？夢か。って、ここどこ？本当に何も覚えてない。覚えてるのは、時矢と、その他のみんなのことだけ。ふん、ようやく目覚めたか、小娘。誰よ。私か？私はな。まさか忘れていたとは。
それはないよ。レイちゃん。